今日は実はですね、これ喪服なんですよ。心はやっぱり無念な避難中に、ね、津波で亡くなったんじゃなくて避難途上で亡くなった、今でも亡くなっている方は本当に残念があって亡くなってますよ。そういう思いからすると今日はこういう姿で来るのが妥当かなと、まあ、ネクタイは外しちゃったんですが、そういう思いで来ました。本当に許せない、結論から言うと許せませんね。今の議論見たって反省してるっていう言葉っていうのはなんか安っぽい言葉でしかないし、じゃあ反省ってどんな風に考えてるんだって、やりたかったんです今ね、やれなかった、非常に残念ですよ。まずあなたは今どういうところに住んでますかって聞きたかったですね。私と一緒にあの放射能の降るところにもう一度立ちませんかって言いたいですね。で、多くの避難している住民は今何が困ってるかっていう、それを準備しなさいって言いたかったですよ。子どもたちを守っていただきたい。福島県内で今避難したくても避難できずに悩んでいる子どもっていっぱいいますよね。安全だとかなんとかって言ってるけど、そのことすらも誰も責任取らない、立証もしていない、ただ ICRP の数字だけ持ってきて安心だなんて言ってますけどね。今まさに福島県内は核実験場そのものですよ。恐ろしいですよね。核実験場って大変だ、みんなはもうあんなところに住めないって、核実験場って言うとみんなそう思いますよね。ところが福島県内見ていてください、あの線量から言ったら核実験場ですよ、ね、よくよくもっともっと5年10年30年を考えたときに、どうなのかっていう思いを考えていただきたいですね。我々のところは事故起こった終わったわけでないんですよ。これから何十年も、そしてまた解体後の燃料をどうするかっていう大きな課題ずっと抱え続けるんですよ。だから安全は譲るべきでないと思いますね。